オッケー。早くやろう。そんななんでそんなロケのとこ
映ってないよ。映ってないよ。映ってるよ。こういうこと作んないですよ。竿を。あ、抜けるね、そこから。抜ける。おい、来た。15ぐらい。12。これ取れてんのかな、これ。いいじゃん。やった、来たよ。これ取れてんのかしら。あ、取れてるよ。いいじゃん、全部。じゃあ俺も。おお。ちょっと。すごいね。俺の言う通りじゃん。写真撮影したいけど動画撮っちゃってんだけど。本当？マジで？すっごい。このペース怖い。このペース怖い。斜めにするとちょっと大事。
やった来たじゃん。やったぜ。すごい。マスさんすごいよ。ちょっと待って、インスタに直で。もっとこう突き出して前に。そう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 。うせえの。インスタじゃない。来たー。逆コースね。もっとこう手を前に出す感じ。なんかいいな。そんなすぐ釣れちゃうでかいの。おお。パパこれ。それやりたいでしょ。それも釣りたいじゃんな。分かった。じゃあチェンジ。それチェックしよう。釣れた瞬間釣れた。それがチェックした。ただ次釣れるかどうかも分かんないけどな。今そこで来たよね。あ、来た。君ずいぶん不思議なところに行ったりがっつりだね。あれあるよ、俺のとこにあるな。あるね。手術みたいな。あ、俺のとこにあるか。カバンに入っちゃってるから今。返しがダメになった。返しがダメになった。ああ。いけいけいけ。手離しちゃダメよ。やって。はいよ。パパ。あれ？イェイイェイイェイ。取れてますか？うん。はい。オッケー。あれワッシーが見えないの。あれパパが映っていない。パパだけ映ってて、他の絶対は映せない。あ、今やらしたらよかったね。
れが来た、ほらほらほら。あ、あれだ。ギブだったんだ。ありがとうございました。ありがとうございました。奉納。センキューバス。センキューバス。いくつだったの30、34、35ない。センキューバス。えちゃうねん。おいで出た。でかかったね。いいね。さあやろう。あ、なんかやる気になってるやつがいる、あそこに。突然やる気になって、お前バカ。まあいいや。